焼津漁港を舞台とした冷凍カツオの窃盗事件のうち、水産加工会社の元常務ら5人が逮捕されたいわゆる第三ルートをめぐり、警察は今日、去年3月にも冷凍カツオを盗んだ疑いで元常務ら2人を再逮捕しました。窃盗の疑いで再逮捕されたのは、焼津市の水産加工会社マルテ小林商店の元常務小林博之容疑者44歳と、焼津市の運送会社社長堀泉宗久容疑者61歳の2人です。警察によりますと、2人は去年3月17日、宮城県の船会社が焼津漁港に水揚げしたおよそ28トンの冷凍カツオを盗んだ疑いが持たれています。この第三ルートをめぐっては、焼津漁協が今年8月から9月にかけて職員や元職員を対象に行った調査に対し、焼津漁協の10人程度の職員らが小林容疑者から報酬として1日あたり現金2万円ほどを受け取ったことを認めたということです。過去7年間で盗まれたカツオの量は少なくとも1万トンに上り、14億円から15億円相当とみられています。一方で、第三ルートに関与したとして逮捕されていたトラック運転手の男性2人について、静岡地検は今日付で処分保留で釈放したということです。